全然変わらないですか。今日の朝だけゼロだったんですけど、この午後がどうなるかわからなくて、あの午前と午後といろいろなんですけど、前回の時は新しいお薬になったのはここです。はい、で切り木のところがここなんですけど、夜間だけじゃなくて昼日中もする日もあって、39です。体重が増えないので、でご飯もあんまり食べなくて、なっちゃう、まあ、にしてなっちゃう。はい、ごめんね、ちょっと行こう。え、先生見てるじゃん。見てる、見てる、なっちゃん。はい、ご飯は、あ、でも 5% ぐらい入ってますけど、本当にちょっとね。そうなんです。本当に食べに行ったなと思ったら、あのちょこちょこっと食べてすぐあの よそに行っちゃうので、うん、足、うん、でもなんか毛引きしてるんだろう、なんか生えてるような気がするんだけど、右より左がなんかひどい気がする。何がやってますか。なんてやだね、なんてやだ、まあこれ足も、はい、ちょっと生えてますよね。ここのところ、うん、からこういうところ、こっち側、はい、こっちがハゲなんですよね。でもこっちもさ、ハゲとは言いながらも、そうですか、ちょっと生えてるよ。そうなんですか。そうですか。もう気にしすぎてわからなくなってきちゃったし、もたださ、はい、体重が減ってるのが、そうなんです、体重が減ってるのが怖くて、だからね、一回ね、なっちゃん、これだけやろうか、抗生症状持ってきて、なっちゃん、一回さ、ちょっとやめましょうか。あ、はい、ね、はい、はい、前にあの私赤星インコを飼ってたことがあって、はい、この子たちの前に、はい、で、その子はペロシスだったんですけど、はい、はい、ちょっと今弱くて、最後はこの羽の付け根のところに腫瘍ができてしまって、すごいプクッと膨らんで、で、その咲くんですか。まあ、あのお薬とかで強いお薬で多分小さくなった時だったんですね。あ、はいはい、でだけど最後は本当にもう飲むの嫌がってたのでやめてしまったんですけど、うん、でもなんか薬で延命したのかなっていう、なんか飼い主のエゴだったかなと思ったりして、薬でなんか苦しめるのは嫌だなとは思うんですけど、うん、でね、一回さ、まあ、これは別にそんなにストレス、はい、まあストレスですけど、はい、持たれるのがストレスだと思うんだけど、はい、これはちょっとやらさせてもらいますけど、投薬を一回やめて、はい、で一回さ元の状態で、はい、それでちょっと1週間ちょっと見てもらっていいですか。はい、それで今まで通りこういう観察はしていただいてね。でもこう、薬がどのくらい強いかが私分からない。ステロイドだから結構かゆみを抑えるんですよ。はい、要するに関係なしで抜いてるみたいな。だからこれやっぱかゆいで、かゆくて抜いてるわけじゃないんだよね。はい、反対に言うと、はい、うん。ちょっと反応がこう、前もっとおしゃべりとかしたんですけど、ね、うん、そういうのはないんでしょ。なくなってきちゃってるんで。だからちょっとさ、一般状態も大事だからさ。ちょっと一回ちょっと、はい、休憩、はい、投薬は、なんか薬をちょっと止めて、はい、あれ今日はつけたいんだっけ。あ、つけたいけど、そうか、食べが悪いからつけたいんだね、うん、そうだね、俺つけたいと思ってたけど、今日吸収薬をつけてないんだよね、まだね、なっちゃん、うん、まあ、とにかく一回ちょっと、はい、なしにしましょう。で、今度まあ、あの1週間ぐらい過ぎて様子見て、はい、それでその時に寄生虫を予防する薬をつけさせてください。一般人の方がよければ。あ、はい、わかりました。モキシデクシンという薬なんですけども、はい、それは話したことないですよね。はい、はい、初めて。初めてします。
永田さん、ちょっとこれコピー用紙貸しといて。もうあんまない。